どうも、ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回も爆弾魔、難しい役職ですが、前回と違い近もで、他にも役職が入っているので、正気はあるでしょう。相方はローズのウパさんだな。あ、脇一緒だ。こんにちは。こんにちは。とか言って早速塗ってて草。こみゃサボ起こしたし、隙を見て爆破を。いやちょっと待て。さっきまで表示されてたターゲットが消えてる。しかも爆弾関係のボタンも消えてるんだけど。嘘でしょ、もしかしてウパさん、死んだ？いやでも、インポスターだから、死ぬってことは。初手シェリフ特攻？そんなバカな。誰だそんなひどいことをした奴は。しかも全然通報入らないじゃん。死体放置してんのか？ウパさーん。シェリフです。なんか歌いながらこっち来たから切りました。おのれらせチャンネルー。いきなり一人になってしまったな。ラテさん、またお猿さんでしたねー。ひどいねー。百科事典にもさ、ラテさんは特攻がゲイって書いてたから。マジっすか。福祉部百科事典にメメ村載ってるんだよね。あ、喋れなくなっちゃった。コミュサボ起こすとチカーモでは会話ができなくなるんだぜ。でも私には最後のメテオさんの声聞こえてたから、インポスターは例外みたいね。メテオさんはそのままコミュサボの方向かったな。直させましょう。これでマットメイとか否かわかるからね。ちなみに今回の構成は？シェリフマット入り9人、インポスターは爆弾まで。あとジャッカルとシュレディンガーの猫が入っているわ。霊夢の他にもまだキルできる人はいるってことか。グサオさんいた。と、ここでシェリフが死んだ。また特攻して自爆したか？絶対猿してる。これは、お猿さんしましたかね。お猿さんですか？これは、ひな兄さんが、やってるのかな？違うかな？どこですかしたい。シャワーで死んでたんですけど、シャワー方向からひな兄さんが走ってきました。シャワー、シャワー。私普通に通ってきたけど、アーカイブシャワーメインって、シャワーの、右下の S のところ、通った時ギリギリ光るか光んないかくらいの位置で死んでた。ひな兄さんが3秒前くらいにそこから走ってきた。確かに、ネネさんが暗室から出てきたのを見て、ネネさんいるなぁとは思ったけど、ラテさん普通に見てない。特攻された人いないですよね、一応。まあでも、ひな兄さんじゃなくてもおかしくはないと思う。例えばベントでキルしてってパターンはあると思うけど、完全に自分視点は候補には入るって感じかな。なるほどね。まあ仕方ないか。お猿さんではないね多分。少なくともラテさんが死んだってことは、ウパさんは人外で落ちてるってことで。確かに。とりあえず他で見合ってる人とかいないですか？自分とレイラーさんは見合ってるから。マヨグサオメテオは絶対無理だよ。そうですね。マヨグサオメテオは左なんで。自分とレイラーさんも無理っすね。結構長い間一緒にいたんで。じゃあひな兄さんしかないじゃん。ははははひな兄さんでいいんじゃないもう。いやいやいや、あさはかあさはか。ははははは。ひな兄さん目線って、私がキルしてセルフしたか。レイマリさんレイラーさんのラインかってところじゃないですか多分。全然猫とかだったらラインもありえるんで。でも私がキルしてたら、普通にラテさんが自爆しましたって言った方がいい話だから、ひな兄さん視点ありえるんだったら、レイマリさんレイラーさんラインの方が濃いんじゃないですか？見てないからなんとも言えないんですよね。マヨさんメテオさんグサオさんの中で、誰かがラテさんに塗って爆破した可能性はありません。いや、死体の状態見れば爆破かどうかわかるはずですけど。あ、爆破じゃない爆破じゃない。爆破でキルされたら、爆炎が残ってんの。そうなんだ、へぇ。だからひな兄さんじゃない？単純に。いや、あさはかあさはか。想定想定。はははは。はあさはか来ました。さようなら、ジャッカル。セルフしてとつられましたって言えば良さそうだったけど、通り過ぎちゃったから、言い逃れできなかったっぽいな。まだ2回しか会議してないのに。もうキルできるのは私だけになってしまった。寂しすぎるよ。こっから一人でどうやって勝てばいいんだ。諦めるな、まだシュレディンガーの猫がいる。そうか、猫を切ればキルできる仲間が増える。でも一体誰が猫なんだ、わからん。とにかくもうキルペ上げて、どんどんキルしまくるしかないな。あ、ちなみに前回説明し忘れてたんだけど、爆弾魔は相方がいなくなると、通常のインポスターと同じになります。だからむしろキルペを上げることはできるっていうね。でもやばい、コミャサボ起こしたのに全然誰も直しに来ないじゃないの。扉も閉まってる。うわ、来たと思ったら二人同時に。こんなの私が直すしかないじゃん。こんなことしてる場合じゃないのに。
てかだいぶ集まってきたな。メメさん以外は今全員左側か。もう見つけたら速攻キルしよう。このターンにキルは通したいところだしな。メメさーん、どこですかー？エレキの奥とかに。いないか。もう場所はどこでもいい。見つけたら即キルくらいじゃないと。いた。出会い頭にキルしちゃいましたが。くそー、猫ではなかったか。おっとここで停電。霊界でウパさんがやってくれたんだな。まあ直すか。一応後ろアピにもなるし。っていうかまだキルクールが開けてないのがやばい。キルするまでに時間かかりすぎたな。あ、マヨさん。くそー、キルクールさえ溜まっていれば。一旦ここで待機して溜めて。ミーティングでのキルを狙いに行くわよ。ワンチャン猫を切れればそのまま門番もできるかも。いや、扉閉まってたから誰もいないんじゃねえの。ほんとだ、やばいやばい。ごにょごにょごにょ。まずいなんか喋ってる、二人いるわ。あぶねえ、通報してくれて助かったかも。だが、結局1キルしかできてねえ。この会議では、すでに2人外落ちてる前提を強調して、キルペも遅いからってことでタスク進行を提案したわ。その提案が受け入れられ、キルについては詰めずにスキップになったが、受け入れられたってことは、みんなタスク終わりそうってこと。これはさすがにもう厳しいかな。グサオさんだ。グサオさんインポスターでしょ。絶対そうだ。そんなことないっすよ。じゃあいっか。なんでそんなこと言うんですか。私猫だからさ。猫っすか。このままだと負けちゃうんですよ私。その言葉、信じていいんですか？いいっすよ。まさかの救世主、シュレディンガーの猫が現れた。じゃあ一緒に行きましょ。いいよ、行こ行こ。切りますね。オッケーです、いいですよ、切ってください。あー。最悪のタイミング、キルクール開けると同時に。くそー、今まさに切ろうって時に。しかしこの会議で、メテオさんはさっきのことをばらさなかった。つまり本当の猫だと信じていい。いや、どの道も信じるしかない、それしか勝ち目はない。あとはもう一度合流できるかどうか。別れた位置がアーカイブとラウンジの間だったから、暗黙の了解で再びそこに集合するしかない。さあ、言葉はなくても心は通じるのか。来たー。どっちもアーカイブ脇。さあ行きましょう。何のサボをこそう、何がいいかな、コミャサボ？コミャサボはもうみんなわかってそうだし。よし、じゃあ昇降機サボを起こすわよ。うお、びっくりした。うおう、行こう行こう。グサオさんグサオさん。グサオさーん。なんかレイマリさんがしきりに呼んでくるな。グサオさーん。レイラーさん行くならこっち行こう。グサオさーん。グサオさんグサオさーん。なんすか、うるさいな。レイラーさん直せや。よし行けレイム。あ、勝った、ビビ。自分マットです。オッケーオッケー。マット？マットです。いやメテオさん切っちゃっていいんじゃないこれ。レイマリさん切ればオッケーでしょ。うん切っていい切っていい。切るよ。切って切って。何この展開、激アツすぎる。一人ぼっちだと思ってたのに、こんなに仲間がいたなんて。最後の連携素晴らしかったな。クルーのタスク残り1個という、超ギリギリの逆転勝利。最高。ということで、いかがだったかな。チャンネル登録や高評価、よかったらよろしくね。それじゃあまた他の動画で会おうな。バイバイ。皆さん、最後までご視聴、ありがとうございました。この動画を見てくれた方に、おすすめの動画を貼ってみたよ。ぜひぜひ、そちらの方もチェックしてみてね。チャンネル登録も、まだの方は画面上のアイコンからできるから、どうぞよろしくお願いしますなんだぜ。それじゃあ、また別の動画でお会いしましょう。